僕バキバキ童貞ですね。どうもバキバキ童貞です。最初に見た漫画が聖域になる説っていうのが僕は唱えてましたけど、そうで、例えば僕のね、友達のエロ漫画好き芸人真空ジェシカのガクさんは、もう巨乳の上の爆乳の上の超乳が好きなんですよ。もうでっかい何百メートルのおっぱいがあるみたいなのが好きなんですよね。すごいジャンルが好きになったなと思うんですけど、その元は英検っていう、なんかもう全員おっぱいが大きい漫画なんですよ。それを見て、おっぱい大きい女性って可愛い。で、どんどんおっぱい大きい人いないかなっていくと、超乳ってジャンルがあるっていう。その最終的におっぱいがでかすぎて、もう本当に、自分の体よりも大きいの当たり前で、まずか、もう海の上に自分のおっぱいが乗っかって、はい、それぐらい前に島になって、そこに人が住み始めて、おっぱいが小さい鳥乳が、そのおっぱいが大きい鳥乳の上に住むっていう。で、お世話してあげるって、おっぱいの小さい鳥乳が、お世話するんですよ。島の、島おっぱいの人の、とか。何度も言いますけど、地球よりおっぱいが大きくなって、地球をパイズルするっていうのがあるんですよ。とかね。やっぱすごいとこまで行くなって。で、僕は常々、ロリババアが好きっていう言ってるんですけど、ロリババアっていうのは見た目が幼いんですけど、年齢は高い。ちょっと、まあ、実際に500歳とか、魔法かけられて魔女。で、若いのに、なんか、わしは500じゃん、侮るな、みたいな。なんなんじゃぞ、っていう口調の女性が好きみたいな。はい、なんなら。これも なんだろうと思ったら、ハヤテのごとくなんですよ、僕多分最初の。最初のね、見た漫画、ハヤテのごとくの3000人なぎがもう、完全にロリ、なんなんじゃよ、みたいな。じゃよじゃないけど、ちょっとロリ大人というか、ロリマセなんでね。そっから多分ぐーっと伸びていって、この、正義になってしまうというか、最初の漫画になりがちですよね。思ってます。じゃあ、ハヤテのごとくの影響で、もうそこから全部出来上がってる。ハヤテのごとくの影響で全部、なんですよね。その、あ、この絵の漫画好きだなとか。ああ、そうかもしれないですね。最初に読んだ漫画はハヤテのごとくかもしれないですね、エロ漫画。同人誌何しようみたいな。ああ、なるほど。ハヤテのごとくってもう本当に、もうオタクの入り口としてもぴったりな。知ってます？ハヤテのごとく見てました。アニメとかあったんですけど。あ、いや、見てた。朝10時にやってたんですけど。はい、はい、はい。そうそうそう。でももう2チャンネルとかでは深夜33時枠って言われて。内容がもう深夜アニメすぎて、オタクっぽい。ね、本当にオタクの、オタクにしかわかんないギャグとかいっぱいあるんですよ、ね。ああ。そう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 。なんかその感じも、なんかこう、入り口っぽいというか。はいはいはい。で、全キャラも可愛くて。うん。で、ボールペンさんとかなんか読むの辛かったみたいな。あー。抵抗感あったみたいな、ね。そうですね。当時、まだ僕多分小学生ぐらいなんで、なんかまだその、いわゆるオタク文化的なところに、乗っていけない自分がいたんで。そうなんですよ。僕が多分何個か年上で、中学生だとちょうど飲み込めるぐらいのオタク度なんですよね。ちょうど。飲みやすいんですよね。お薬飲めたみたいな。そう、カクテルのね。甘いカクテルなんですよね。あれその、いろんな性癖が多分開発された人いるんですよ。うん、その、男の子、男の娘が好きな友人いますけど、そいつもハヤテのことが好きなんですけど、はい、綾崎ハーマイオニーっていう、はいはいはい、主人公が綾崎ハヤテ君って男の子なんですよ。はい、すごい、まあ、童顔の男の子なんですけど、その子が、まあ、事情があって女装をさせられるんですよ。うん、それで、たまたま、お前誰だって言われた時に、私の名前は、綾崎ハーマイオニーっていう。これがもう完全に、もう男の子の最初というか、なり得る。いろんなもののトリガーになってる。相手のことを食って、いろんな女がいる。そう、ツンデレもいるし。あ、ツンデレもいて。そうそう。主人公もツンデレだし、生徒会長のツンデレ、ひなぎきもいるし。ああ、生徒会長。メイドのマリアさんもいるし。メイド。そうそうそう。すごいね。泉も好きだったな。泉。ずっと笑ってる泉ちゃん。知らないですか、泉さん。ああ、知らないですよ。な、多分そういう、なんだろうな、萌え系アニメとかの、ほんと最初だったと思うな。まだ、そんなに。それを朝10時に、日曜の朝10時やってたんで、今で言う、ワイドナショーとか、ワンピースとかやってる時にやってたんで、罪深いですよね。すごい時代に。
そうです。西澤さんって普通の女の子っていう。はい、あえてめっちゃ普通っていう女の子もいたし、もともと三千院凪って子が大金持ちでね。はいはいはい。とか、なんか大金持ちが当たり前で、入ってくる客にも大貧乏でみたいな。そういう、もうその、まあ、こち亀みたいなギャグみたいなのもあるんですけど、あはい、その中でも全く普通の、寺井みたいなやつ。はいはい、寺井ですらめっちゃ可愛いんですよ。ああ、寺井枠ですら。これはね、やっぱしこりやすかったというか。関西弁の子もいるっすね。ああ、そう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 。誠に遺憾です。でもだんだん一応ストーリーみたいなのがあって、その、なんか、多分1話完結のギャグ漫画だと思ったんですけど、なんかだんだん続いていって、だんだん話が難しくなって、生えてるか生えてから記憶をなくしてるみたいな。うんうん、なんか、そっからちょっと離れちゃいましたね。うん、多分俺だけじゃないと思うな。なんか、たまに昔チラッと漫画で見たことあるんですけど、うん、バトルもありませんでした。バトルもちょっとやってると思う。そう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 。いやもうそういうのいいんですよ。ずーっとオタクのことやってくれてればよかったのに。誰も最終話読んでないんじゃない最終話。結構今見たらそうです。50巻以上。全然そうそう。ね、50巻出すからっていう。50巻か。そうなんですよ。だから南家みたいな感じだったらいいんですけど、ずーっと楽しくやってくれたらよかったんですけど。主人公、その作者が、うん、もう最後まで読んでくれたらすごい仕掛けを用意してます。もうこれは伏線張ってたんだ、張ってたんだってなるみたいな。うん、これも今まで読んでないから分かんなくて。読む気もやっぱちょっとしないというでももうデッキとした僕の最初の漫画というか、うん、アニメというか、うん、面白かったんかね。面白かったんかね。いつ見てたんですか？いつだろう。2007とか6ですよね。高一とかだと思います。中3、高1ぐらいの時に見ましたね。よかったなぁ。結構その見てた当時は、周りの友達とは話してたんですか？早くの。ああ、話せなかったね。ちょっと良くないものだと思ってました。もともと僕サンデーで、タッチを、まずアニメより先に漫画読んでて、はいはいはい、で、サンデーでダレンシャンっていう漫画が始まるって言って、で、それダレンシャン好きだった時に、それが読みに立ち読みしたら、ダレンシャンはやってなくて、うん、まあ翌週から始まるみたいな感じだった。ああ、一瞬早かった。そう、その時にパラパラってめくってパッと止まった時に、三千人泣きが、ツンデレのデレを、もう、ぶちかましてるシーンが。デレデレしてるんだって。なんだこの可愛い子はって、もうそのまま、なんだろう、動けなくなるような衝撃。そのまま、取り込まれるというか。そうなんだ。ダメよ、コンビニの。お客様って。お客様って。本がパサッと落ちて。あ、いなくなっちゃった。何だ？早て！出してくれ！出してくれ！気づけば壊して。大変なことでも最終話誰か教えてください。また明日。俺の名前はバキバキ童貞、今になる動画界の皇帝、いじめられて走った皇帝、フルチンで踊るチンケな童貞、フリーターの時街頭インタビュー、ひねり出したパンチライン一発、人生はたちまち豹変、俺の名前はバキバキ童貞。